おはようございます。 TVTV をご覧の皆さん、テラゲンです。今日はですね、どこに来てるかと言いますと、神奈川県海老名市の河川敷ですね。で、まあ、ここは割とクエストから近所で、まあたまーに、ほんとたまーに滑りくるんですけど、で、今回ここに何しに来てるかというと、マニュアルチャレンジちょっとやってみようかなと思って、で、まあ自分で言うのもなんなんですけど、割とマニュアル得意なんですよ。で、今回マニュアルどんぐらいできるかみたいなのをちょっと挑戦してみたいなと思って、まあ路面も良くて道もずっとまっすぐなんで、まあ割とマニュアル向きかなみたいな。で、この先に行くとちょっと下り坂になってるとこからスタートできるんですよ。だからちょっとそこからスタートして、どこまでマニュアルできるかみたいな挑戦を今回してみたいと思います。で、今駐車場から結構プッシュしてるんですけど、なんか意外と遠いっていう、スタート地点割と遠いっていう、まあ、ここまでマニュアルできるのかっていう話なんですけど、まあその辺はもうちょっと今回挑戦なんで、まあどこまでできるかやってみたいなと思います。で、今回使うデッキはですね、クルーザー使います。クルーザーで、フィルミング用にとか言って組み立てといて、全然人を撮ることがないんでいつも自分で自撮りばっかなんでフィルミングしないんですけど、で、まあやっぱガラガラウィールだとちょっと、距離伸ばすのにはきついかなっていうんで、今回クルーザーでマニュアルの方に挑戦しておこうと思います。なんならマニュアルすら自撮りっていう、まあ本当は誰かに追っかけてほしいんですけど、まあなかなかね、人と予定が合わないもんで今回も一人で自撮りでテールマニュアルどこまでいけるか挑戦してみようと思います。で、なんかね、ギネス記録が YouTube に出てるのがあるんですけど、なんかすんげえ下り坂をずっとマニュアルしてる動画があるんですよなので、そっちの方がなんかギネス記録らしいので、気になる方は調べてちょっと見てみてください。今回ね、ギネス記録出ちゃうかもしれないんでテールマニュアルチャレンジやっていこうと思います。で、今回風の具合とかも割と追い風で調子良さそうなんで、いけるかなみたいなで、駐車場まで行ければまあ2キロって感じですかね。いやね、500m ぐらいは多分結構余裕だと思ってるんで、まあ1キロぐらい行けたらいいなと思ってます。あ、ではそろそろスタート地点に着きます。では、記念すべき第1回テールマニュアルチャレンジ行ってみましょう。思ったよりスピード出ねえ
歩行者がいるから結構気まずい。体感でちょっと待って、ふくらはぎがパンパンっすでも体感で 200m ってとこっすかね、 300m 何秒ぐらい、まあ1分2分ぐらい耐えたかなって感じで、これちょっと1回が限界っすね思ったよりスピードが乗らないっていうのと、でも意外といけたんじゃないかな、うん、あの青い橋の歩行者って書いてあるとこまで、うん、ああ疲れた。はい、というわけで河川敷マニュアルチャレンジでしたこの Google マップで今あの距離を調べたんですけど、500メートルいかないぐらいですかね、うん、距離的には。まあスピードに乗ってれば多分500メートルぐらいは行ってたと思う。マニュアルをやってるとなんかコツとかあるんですかみたいな感じで聞かれるんですけど、いっぱい練習しましょう。でマニュアルテールマニュアルってか、まあそのマニュアルってなんかそのそれだけを向きになって練習するというよりは、なんかついでに練習するような感じでやっていくと徐々に上手になると思います。まあ、例えばバンクトゥーバンクをこう通り過ぎるときに、この上だけマニュアルしてったりとか、まあ、あとはなんか道路プッシュしててちょっと白線があったらそこの間だけマニュアルしてみるとか、まあ、なんか練習っていうよりはなんか勝手に身につくのかなっていう、そんなイメージです。で、あとはあのチックタックとかターンですね。まあ、前のマニュアルの動画で説明したと思うんですけど、その、要は、こっから、ここまでのターンって、こっから、ここまでのマニュアルってことじゃないですか。ノーズを上げて、点ってなるんで、じゃあ、180度、ブーンってこう、180度ぐるーっと回れたら、それってもう180度、こっから、ここまでのマニュアルなわけじゃないですか。まあ、フロントサイド、あ、バックサイドから。バックサイド側のマニュアルみたいな。で、それをフロントサイドもできればフロントサイド側のマニュアル。両方こう振るっていう動きを極めることによってその中間がテールマニュアルみたいな。そんな感じだと思うんで。まあ、ターンとチクタク。チクタクをいっぱい練習すると、要は踏む動作を覚えるんで、それで覚えていくんじゃないかなと思います。気にしながら練習してみてください。コツを聞いてもできないです。いっぱいやるしかないです。やらないことには上手くならないんで、いっぱい練習してみてください。というわけで、河川敷マニュアルチャレンジでした。今後も TBTB ではハウツー動画やスケートボードの動画を上げていこうと思っているので、もしよかったらチャンネル登録、高評価、SNS で拡散などしていただけたらありがたいです。以上 TBTB でした。ご視聴ありがとうございました。